丸月丸に海軍報道班員としてそのインド洋潜水艦基地に配属された我々の第一班が出撃する日である。出撃準備に忙しいこの朝、遠くアラビア海方面に活躍した両艦の寄港するのを迎えた。あふれるばかりの喜びに輝く人々の姿は秘めた武勲の数々を海に鍛え、夜に焼かれてたくましく真っ黒だったあの顔が青白くやつれている。しかし元気は癒まして上陸する足取りも軽やかだ。ご苦労様と挨拶する言葉がジーンと込み上げてくる熱いものに伝えて出てこない。我々はその潜水艦の真の生活を立派に記録せねばならない。国内で戦う人々に伝えねばならんと覚悟を一層固くしたのである。魚雷が積み込まれている。魚雷、美しく神聖の取れた魚雷を眺めるとたくましい力強い勇気と不動の信念が湧いてくる。祖国の産業戦士が精魂込めて作ってくれたこの魚雷、王朝戦士が米英撃滅のために長年の家業を投げ打って調整してくれたこの魚雷、銀色に輝く肌の色は女子挺身隊の優しい手が行け七つの海へと東に磨いてくれたことであろう。祖国の一億同胞が勝利への道に精進する姿が凝ってこの魚雷と化したのだ。二大艦インド洋へこの魚雷の爆発するところ、米英の船すべて合沈せん。乗組員の手によって鉄の肌には晴れ姿の化粧が施される。新鮮な野菜、魚、米、缶詰、サイダー、シトロン等丸ヶ月分の食料が積み込まれる。機械でうずめられた狭い艦内が食料品でなお狭められ、通路にぎっしりと積み上げられる。少しの隙間も全てこれらの物置となってしまう。我々もまた撮影の準備を急いだ。万全の準備は全く出来上がった。出撃に先立ち行動を説明する。
先は大体発外敵補給路の下である。コースは大体ここを通り、一度赤道を過ぎて南下し、ここで再び北上する。ここは先の行動で敵を撃沈したところで、この航路は最近米英のインド重慶方面への資材輸送の船が多いとのことである。この補給路を完全に断つことは敵の指名を制することになるのである。しっかりやってください。終わり。Take